まあ、相手がしっかりボールを握る中で、まあ、守備をコンパクトに保ちつつ、まあ、あの相手がシンプルに入れてくるボールを跳ね返すというところで、まあ、ちょっと割り切った作戦というか、まあ、なかなかそこからのカウンターというところを考えると後半は少し、まあ、課題はありますけど、まあ、しっかりその全員があの意思統一できたというか、やるべきことは分かってそれぞれの仕事を、まあ、任務を遂行するみたいな、そういうサッカーができたので、まあ、チームがまとまったなという、まとまったなという気がします。本田選手にとってはフルス対戦にもなりましたね。そうですね、まあ、でも3年前なんでいたのは、一緒にやった選手も、まあ、ちらほらいる感じで、うん、まあ、監督、コーチとかスタッフとか、まあ優勝した時の人たちだったのですごく懐かしさも感じつつ、まあ、どういうサッカーやってくるかっていうのは自分の中ではこうじゃないかっていうのは分かっていたので、まあ、それを、まあ、うちの選手に伝えつつ、まあ、最終的にはああいう割り切ったサッカーですけど、まず勝つことがすごく大事なのでいい試合ができたなって気がします、はい。今後に期待しているサポーターの皆さんにもメッセージをお願いします。今日は無失点で勝利することができました。また、同じように、毎試合無失点目指して、チーム一丸となってここから、上に上がっていきたいと思います。これからも、応援よろしくお願いします。